雪いっぱいだね。明日マイナス7度だって。7度、うんうん、マイナス7度、うん、何その寒さ。でも明後日からまた暖かくなる、うん、そのまま走ります雪の匂い、冬の風が頬を撫でる。タイヤを変えた帰り道、荷物を忘れた気がしたよ。君の笑顔が浮かぶたびに胸にぽっかり穴が開くようで、シュバイツァー公園、静かな景色、秋が終わる音が聞こえた。明日にはきっと雪が舞い降りて、白い世界が全て包む。凍える息をこの道に残して、暖かい君の待つ家帰足元でなく、季節の終わりを伝えている。いつも君と歩いた場所、今日は一人がこんなに寒い。窓の明かりが遠くで揺れて、胸の隙間が少し埋まるよ。ストーブのぬくもり、柔らかい時間、君のぬくもりもそこにある。明日にはきっと雪が舞い降りて、白い世界が夢を包む。凍える指を僕
ケットにしまい暖かい君の待つ家帰ろう。少し遅れた帰り道でもきっと君は笑って迎える。おかえりと響く声が僕の冬を溶かしてゆく。明日にはきっと雪が舞い降りて白い世界が夢を包む。凍える指をポケットにしまい暖かい君の待つ家へ帰ろう。暖かい君の待つ家へ帰ろう。はい、待って。はい、待って。おかわり。よし。今日、タヨ君が持ってきてくださった豚骨ラーメン。嬉しい。2人分だから、うん、いつも一人なんですよ。だからすごい量。うん、いただきます。いただきます。雪がすごいよ。雪。犬は喜ぶんじゃないの？これ。喜ばないの？犬。おも出てみようよ。今も夜は、うん、開けっぱなしですとか、うん、いろんなのが出て。そうそう。あ、今タイヤの圧力なくなりましたって書いてあるから。え？タイヤの圧力がないですとかって書いてあるから、あ、こっちのタイヤ交換ねって。あ、やっぱりパパの。うん。うん。ほら、また雪積もっちゃったでしょ、ほら。お家すぐ入んないから。あ、すごい雪だった。来たのに、また、眺めてた。ダメよ！足汚いよりも体が汚いもん。お家が水浸しになっちゃう、ほら。パパとママカップラーメンじゃなくてインスタントラーメン食べてカリウム不足になっちゃった。これからパパとママはリンゴのケーキ食べます。カリウムたっぷりのリンゴのケーキ食べます。お父はインスタントラーメン食べてないから。お肉でいいんだよ。お父さん元気。お父さん健康的。パパとママは健康。分かった？分かんないね。どうしたの？まだ終わらないの？まだママ座ってないでしょ？どうした？コーヒーまだ終わってない。長男とパパ多く食べ過ぎたみたい。明日の朝違ってもいい？うん。いらぬなお客さんですよね。うん。大雪だ。うん。でもちょうどよかったね。冬さんに帰ったばっかりで。うん。ね。さあ、ママ座ったよ、ウルソン。はい、待って。おかわり。よし。いただきます。今日もリンゴのケーキです。はい、いただきます。いただきます。はい。
ってた。はい、お手、おかわり。はい、よし。はい、これは野菜の卵焼きだね、うんうん、あのオーブンで、うんうん、クルジェットとトマトと長ネギチーズ、うんうん、で卵で、うん、でこっちはねキャベツと、うん、ケールと玉ねぎと人参で、うん、塩コショウで炒めて胡椒多すぎたのそれであの棒のお肉、うんうん、残ってたのを、うん、おたふくソースにして、あ、そっかそっか、うん、その匂いか、炒めた、うん、でシャンピニオンは炒めすぎ、ニンニク炒め、うん、はい、いただきます。茶色シャンピニオンだから、うんうん、いただきます。はい、